ドラニューサンドです。いつもご視聴ありがとうございます。今日は3回目の人体実験シリーズで健康と美容の話なんですけど、今回はねちょっと趣旨を変えて女性向けにちょっと発信しようかなと思って、女性向けっていうか人体実験シリーズが結構うちのチャンネルってほぼほぼ男性 100% のチャンネルなんですけど、結構ねその女性のなんていうのかな、見られる率が高いとすごい数字がいいことに気がついて、あこっちも需要ありそうだなと思って、ちょっと少しその辺をなんていうかな、充実じゃないけど自分が知ってる限りでそういうのも情報発信としてやったら人の役に立つのかなと思ったんで、そっちもちょっと発信していこうかなと思います。まあもともと自分は経営者なんで健康面はすごい気使っているのが前の動画とかで見てる人はわかると思うんですけど、やっぱこう経営しながらやってると結局自分一人で経営するわけで、自分がダメだったら結局仕事もダメになるわけで、やっぱその辺の意識としてこう体力作りって言って別に運動してるわけじゃないんだけど、やっぱ食べるものとか飲み物とかで、やっぱこう健康にいいのか悪いのかっていうのを日々調べて自分で試して効果があるんだったら続けるみたいなことに結構投資っていうかお金かけてるんですよね。でそれでちょっと今回は女性向けにちょっと特化しようかなと思って、肌についてちょっと話しようかなと思います。自分今年で33なんですけど、まあちょっとね見た目上やっぱ若いって言われるんですよ。ちょっと前まで自分まあ現役じゃないけど大学通ってて、大学生の中に入ってても全然違和感なくて、今年の3月に卒業したんですけど、大学生の中に入ってても全然違和感なく、むしろ同い年っていうか何ていうのかな、年上に見られなかったみたいな先生たちの中でね、そういう風に何でも若い人に混じってもそんなになんていうのかな、30代に見えないみたいな感じで周りからも言われたり反応してたんで、ちょっと自信はあるかなって思います。で、もともと自分昔バンドマンでビジュアル系バンドやってたんですよ。それも含めビジュアル系バンドってまあ男がメイクするわけで、当然やっぱ普段から肌にはすごい気使うんですよね。やっぱ綺麗になりたいとか、やっぱ見られる、まあもうバンドも結局見られるっちゃ見られるんだけど、より姿っていうのが重要視されるわけじゃないですか、ビジュアル系バンドって。だからこの見た目にすげえ気使うんですよ。一応プロ目指してたから、プロ目指すためにやっぱ見た目も当然ビジュアル系ってことは良くしないといけないんで、普段から食生活とか、あとこのなんか塗るやつ、いわゆるこの化粧水とか、あとオイルとか、その辺も試したんですけど、その辺の話も役立つかなと思って、ちょっと話しようかなと思います。でね、ちょっとカンニングさせてください。化粧水もね、自分メイク、うちらのもう世代って、ビジュアル系バンドってもうメイクって自分でやらないんですよ。もうメイクさんにもう雇って、なんていうの、ライブのたびにまあ、日雇いですよね。メイクさん探してライブの日にメイクしてくれる人を探して、でその人が来てくれてその場でメイクして終わりみたいな、だからもうそれが普通になってるんで、もう自分らのバンドの世代って自分でメイクできないですよ。自分もできないですよ。自分で自分の顔メイクするとかできないんですけど、もう基本的に金払って誰かにやってもらうっていうのが普通の文化になってます。でそれでまあメイクする、そのメイクさんからいろいろどんな風にしたら肌綺麗になりますかねとかっていろいろこう聞くんですよね。でいろいろ試すわけですよ。ただね、試してもね、正直化粧水は多分意味ないと思います。まああくまで自分の実例ですけど、自分ってなんだっけ、もう女性の方がみんな使ってるのはカネボウとかなんだ資生堂とか、あの辺から出てる化粧水結構みんな使ったことあるんですよ。で結局なんだろうな、これなんかまあ値段が手頃だし、まあ結構有名なもんかなと思って使い続けてたのが大豆イソフラボンとか、あとキュレルが自分の中では効果があるかなって感じしたんですけど、結局ね値段の割にはそんなに体感上感じないっていうのかな、まあ何もしないよりかは塗るからまあ効果はあるんかなって感じでやってたんですけど、まあ多分そんな効果ないんじゃないかなと思って、でも結局やらないよりかいいかなって続けてたんですけど、まあ当然やっぱこういうチャンネルっていうかこの動画見てる人わかると思うんですけど、なんか化粧水ってあんま意味ないらしいですよね。やっぱり結局保湿じゃないですか。肌を乾燥させるから良くないわけで、結局は保湿だから、だからなんかグリセリンだっけ、ワセリンか、グリセリンは多分違う素材だな。ワセリンっていわゆる油を表面に塗って保湿するだけで肌はいいみたいな。結局化粧水ってなんだっけ、肌から結局吸収するのってごくわずからしくて、ゼロではないにしてもほぼほぼ吸収されないから意味ないみたいな。
だからなんかよくわかんない化粧水パンパン叩いて顔をなんかやるより、ただ単純に保湿して乾燥しない方が肌には優しいという効果が高いみたいな感じらしいんで、正直保湿がいいと思います。ただ一応その時はまあ多分世の中の情報とかがあると思うんでわかんないと思うんですけど、メイクさんに聞いてもやっぱこの化粧水使ってますよとか、自分この化粧水使ってますよって言われたものを素直に買って自分で試してみたけど、やっぱね肌に合う合わないとかあるかもしんないけど、その肌に合う合わないってすごい上手い言い方だなって思うんですよね。だ多分ね、肌に合う合わないじゃなくて、多分効果ない時の、なんだろうな、言い訳じゃねえのってこれわかんないけど、あくまで自分がそのいろんなものを使って金払って買ったものを使ってたから言えるんですけど、多分ねこの肌に合わないって単純にうまい逃げ方じゃないかなって思いますけどね。いろいろ試して本当にうわすげえこれめっちゃ効果あるわっていう化粧水とか乳液に出会ったことがないので、高いのを使いましたけど、まあ男の自分が言う高いのでキュレルぐらいでしたけど、なんか一瓶2000円ぐらいするぐらい、ちょっと高えなって思いましたけど、だそれぐらいですかね。だからあんまりこの化粧水とかに金かけるぐらいだったら、単純に例えばもう洗った時とかにこの何かしらオイル塗ってワセリンとかで保湿してそれで終わりでいいんじゃないかなって思いますけどね。であのね、それでもう 4,5 年経つかな、3年か4年か分かんないけど、自分ってあのシャンプー使っちゃダメってこと聞いてから、シャンプー1回も使って、1回かどうかは分かんない、でもずっと使い続けてないんですよね、3年か4年ぐらい前から。これね、あの芸能人に福山雅治っているじゃないですか、あの人がテレビに出てた時に言ってたのを見てから初めて知ったんですよ。あの人自体もあの髪とか体洗うのってもう水洗いだけだから、シャンプーとか洗剤っていうかもう石鹸とか一切使わないって言ってテレビに言ってたんですよね。でそれ見てちょっと調べて、あ、まあまあ多分ね分かると思うんですけど、シャンプーっていう化学薬品なんですよ。あの結局あの人の体って皮脂ってあるじゃないですか、油、あの皮脂って何のために出てるかって体を守るためなんですよ。でその皮脂が結局洗い落としたら、その洗い落とした分皮脂が結局出ないといけないから、そのまた油ギトギトになるんですよ。だからあの洗った直後はいいんですよ、結局体っていうか油っていうか、でとその油分を取った後に体がこの油分をまた出して体を守ろうとするためにまたさらに油分が出るんですよ。でそれをまたなんかあのギャッツビーとかの拭くやつあるじゃないですか、あんなんでバリバリ拭いてるとさらに肌が、あやばいこんなんじゃ足りないんだって、もっともっと油を出そうとするみたいで、だから結局その油ギトギトでその油が臭くなる原因って洗いすぎが原因なんですって。これはあくまで自分が調べた限りですけど、だから結局何が言いたいかって、洗えば洗うほど臭くなるみたいです体って。あの洗った直後はいいですよ、でも何度も洗ってるとその洗ってるそのなんていうの、油分が落ちるわけで、それに対する体が反射としてさらにもっとこの油を出して保湿して体を守ろうとするのが強くなるみたいで、で結果的に油ギトギトになる。でなんかねシャンプー自体も結局有毒なんですよ、元があれ石油なんで、なんだっけ、あの直接触っちゃいけない物質らしいんですよ。だからあのシャンプー作るところの、多分これ調べてほしいんですけど、シャンプー作るところのなんだっけ、あの工場の中、あれなんか宇宙服みたいに、なんかのバイオハザードみたいな、なんかのこれを吸ったり触ったりしたら人体に有害だよって時になんか宇宙服みたいなのを着るんですけど、あれでなんか作ってるみたいですよ。それなんか石油からなんかしらを調合なのかわかんないけどしてシャンプーでできるんで、それ直接触っちゃダメみたいです。だそれをだ肌に触れないようになんか宇宙服みたいなの着てシャンプー作られてるみたいですから、基本的には人体に有害です。だそれを毎日頭に塗ってこう洗うわけですから、まあ皮脂はガンガン落ちますし、だけど皮脂って体にとって大事なもんですから、その皮脂をしっかり洗い落としちゃうと、その皮脂をまたなんていうの出すために体がなんていうのその油を出す働きが起きて、よりギトギトになって、それがまた匂いの原因になるとか、でそのシャンプー自体が結局体に染み込んでってって、この体に良くないとか、あとハゲる原因とか、だからハゲる原因がそもそもシャンプーらしいですからね。だからそれ聞いてちょっとあのシャンプーやめるのって結構大変なんですよ。当然痒くなったりするわけで、でちょっとなんか油でちょっと気持ち悪くなるわけですよ。ただねあれ
乗り越えてください。あれ多分ね 2,3 週間ぐらい乗り越えたら多分これ慣れなのか気になんなくても変わんないんじゃないかな。なんかね確かにあのシャンプーしたての時よりかは油はついてるかもしんないけど、言うてねベトついてないんですよね。自分もシャンプーしなくてもう 4,5 年ってか 3,4 年かわかんないけど、まあ、ざっくり3年から5年ぐらい経ちますけど、昨日もシャンプーしてないですよ。てか昨日とか1週間とかもう2週間とかもう ずっとっすよ。ずっとシャンプーしてないけど、言うてこうなんていうの、もう髪がべっちょべちょとかじゃなくてもうお湯で洗うだけなんでべっちょべちょじゃないし、かといってじゃあ老けがボロボロ出るのかって言ったらそうでもないし、だからね単純に慣れっていうか慣れっていうか体が結局それに慣れてくるんだと思います。だからあの皆さんあの勘違いしてるのが、油って体の油って大事なもんなんで、基本的に気持ち悪いっつって洗い落としたら結局またその油が強くなって出てきますから一時的なもんなんですよ。だ結局なんかこれも付き合うしかないって言ったら変だけど、その体を守ってるバリアを洗い落とすからそのバリアがさらに強くなるわけで、でそれでまたその余計ななんていうの油が出ることによる見た目がなんかこう油ギトギトで汚くなるとか、あとそれがまた何かしら雑菌と混ざって匂いの原因になるとかになってきますから、逆に洗いすぎが匂いの原因だそうですよっていうことを知りました。だから自分もあの顔もあの朝起きたら洗顔とかもあの洗顔料とかつけないでも水だけ水で洗うだけなんで、もうそれだけで十分だと思います。多分ねあのだそのさっき言ったじゃないですか、自分あの今年3月にその大学卒業したわけですよ、現役じゃないけど。でもそのいわゆる学生って18歳19歳20歳の子たちじゃないですか、2年間通いましたけど、その子たちよりあの下手したら、まあ、何人か何十人かしかないけど、でもねその人たちより自分肌綺麗でしたよ。だからねあのまあ何多分何食ってるか何飲んでるかっていうのはまず次でまた説明しますけど、何食ってるか何食べてるかの方が重要かもしれないですね、そういう意味では。あとこういう余計なもので体洗わないとかね、だからこういう若い人ほどそういう汗臭くない感じでなんかあの変なギャツビーみたいなのでこう拭いたりとか、なんかあの84みたいに塗ったりとか、やっぱなんか余計なもん体につけてるから、あなんかだから肌汚ねえのかなみたいな。確かにこれらって実際自分のなんていうのかな、その匂いしてないかって確かめる人はいないから何とも言えないんだけど、多分ね匂わないんじゃないかなって思いますけどね。多分匂ったら分かる、自分でも分かるぐらい臭いと思うんで、多分自分で自分の匂いが分かったら相当臭いと思うから、それは分かると思うんだけど、そうじゃないから多分匂いはしないと思います。逆になんでしょうね、綺麗に、なんか街中とか歩いたら、なんか綺麗そうに見える人が臭かったりするパターンないですか？電車とか乗ってても、なんか、近くに来るじゃないですか、電車乗ってると。なんかあの、見た目は小綺麗なんだけど、なんか臭いって人多くないですか？多分そういう人って、あの、洗いすぎなんだと思うんですよ、そういう意味では。綺麗に なりたいのかわかんないけど、なんかこう、そのさっきで洗いすぎによる、この皮脂が出すぎて、それが雑菌とかで匂いになってるとか、なんか意外と街中歩いてるとなんか小綺麗な人になんかそういう臭さみたいなのが発生してる感じがしますけどね。でその大学生とかと一緒にこう学校卒業するときにこうやってあ、まあ、卒業するそのいるときにねいろいろ見てて、若い世代よりかもむしろ自分肌綺麗なんじゃないかなって思った時があって、でやっぱそういう人たちって普段からなんかコーラとか、まあ、そういうなんか真ん中下の飲料水ですよね、飲んでるわけですよ毎日のようにね。で自分もね試してたんですよ、あの自分も結構甘いもんだ、コーラめっちゃ好きなんですよね。コーラが好きでもやめらんないんですよ、もう毎日飲んでも全然大丈夫なぐらい、むしろコーラ1本水分イコールコーラみたいな感じで、もうコーラって甘いものやめられないんですよね。ただそれって絶対にダメじゃないですか、体的に。もう自分も結構気使うからそれがダメだって分かって飲んでるんですよ。ただやめらんなくて、あの砂糖って結構中毒ですからね、中毒成分があって、なんか麻薬よりも砂糖の成分の方が強いみたいな。だから麻薬以上に、この、なんか、もう、なんていうの、この中毒になりやすいそうなんですよ、砂糖って。だから砂糖をやめることが健康にもつながるとか。で、あのね、無理でも、やめた、この、もうまだ全然続いてないんだけど、今で3日目だ、たった3日目なんですけど、あの、やめてみるだけでも全然違いますよ。あの、コーラからこのお茶か水かの二択にするだけでも明らかに肌ツヤ違いますね。だからなんかあの毎朝この洗ったこの顔洗う時に鏡見るじゃないですか、明らかに違いますよ。
で、甘いものとか、まあまあ結局あれですよね、こう砂糖とか添加物が入っている飲み物をやめること、まあお茶も結局農薬で作られたお茶っ葉のはずだからあんまり良くないから水が一番いいんでしょうね。だから水だけ、水をたくさん飲むだけでも肌って綺麗になると思います。だからね、飲み水だ、飲む成分で水分を全部水にするだけで肌は綺麗になると思います。これちょっと今体感ですけど、3日間続けて体感もかなり今きついって、むしろコーラの話じゃめっちゃ今飲みたくなったんですけど、この飲み水をただの水にするだけでも肌は絶対に綺麗になると思います。で最後に最近も食物繊維とか取り始めたんですよ。それ、まあ、サプリでも取ってたんですけどなくなったから、そのタイミングでなんかイヌリンってやつちょっと見つけてそれ試したんですよね。このイヌリン、まあまあ食物繊維で肌とはまた違うんだけど、結構腸内環境じゃないですか。腸内環境が良ければ肌にも良くなるっていうわけで、だ結局その何ていう、腸内にさ、じゃあ食物繊維をよく取って腸内を良くしたら肌にもいいっていうわけで、だからその食物繊維何食べようかな、何取ろうかなって、ね、このサプリメントを取ってたんですけど、最終的にはこうなんかパックに入ってるこの粉のやつに変えてみたら、結構これも体感ですごい良くて、だからこのイヌリンってやつおすすめだと思います。これもあくまで今ちょっと飲み続けてるんで、まだちょっと実験がまだちょっと日が浅いですけど、体感でわかると思います。これもね、やっぱ肌ツヤが良くなる感じがしますね。まあ、結局腸内と肌ってつながってるんで、腸内環境を良くしたらこういう肌にも結局つながることですから、健康もそうだし見た目も良くなるっていう。あとはまあちょっとこれ心理学の話ですけど、なんか肌が綺麗だとなんか仕事ができそうに見えるとか、やっぱこの評判が良くなるそうなんですよ。まあ、人から見て肌が綺麗な人ってのは単純になんていうの、良い印象で見られるっていうのは事実としてあるみたいなんで、だ結果的にこの見た目を良くするってことは仕事がなんかうまくいくコツでもあるらしいんですよね、心理学としても。だからそういう意味では男もそういう意味では努力するべきじゃないかなと思います。こう上司に気に入られるとか、こう仕事をもらう側としては肌をきれいにしといたら、身なりもそうですけど、そういう意味ではなんかこうやっぱ見た目って大事なんだなって分かりました。はい、じゃあそんな感じでちょっとこの辺女性向けに今回特化した話になってみたんですが、役立ったかなっていう、ちょっとね逆にこうまあ女性が女性に向けてのそういうなんか動画っていうのはいくつもあるけど、男からしての女性に向けてのっていうのは大体オカマしかいないんですよ。オカマしかいないですね。それ偏見かもしれないけど、いろいろ見てる感じ、そういうのまたそれもそれで面白かったんですけどね。この動画上げる前にちょっといろいろ見てみたんで、リサーチしてみたんですけど、なんかそういう人もいたから、でもなんかそういう意味で新しいかなと思います。実際こうやって化粧に携わってビジュアル系バンドやってたんで、そういう意味では普通のなんかよくわかんない男がネット情報だけで喋ってるのとはわけが違うんで、その辺はちょっとなんていうのかな、こう役立てることなのかなって思います。女性に向けても役立てるかなと思いました。で最後に、まあそれもビジュアル系やってたからっていうのもあるんですけど、人によく見られるコツってやっぱその気になることだと思いますよ。やっぱ自分ってアーシャとか撮るんで、アーティストの写真撮ったりするから、その時にモデルっていうか、 なんか売れてる芸能人みたいなつもりで撮ったらやっぱそれっぽく映ると思うんですよ。だから思ってるよね、人によく見させたいんだったらやっぱ自信を持つっていうか、嘘でもいいから自信を持つというか、やっぱり自分はそういうなんか、まあ、あまり生きがりすぎるとちょっとなんか上から目線になっちゃうかもしれないから良くないとは思うんですけど、でも自分はすごいんだぞみたいな、自分はなんかこの生すげえんだぞとしか言えないけどで、そういう風に振る舞うっていうか、そういう気持ちを持つだけでも相手にそう見られるんじゃないかなって思いますけどね。だからそういう意味では結構見た目って本当大事だと思うんで、仕事を円滑に進むとか、はったりとは言わないですよ、はったりってなんかやらしいですけど、でもやっぱりこのなんか自分は本当の自分はそうなんだけど、見た目でこの人ちょっとなんか嫌だなって言われて離れるのってもったいないじゃないですか。結局なんか跳ね返ると思うんですよ。そういう努力も跳ね返ると思うんですよね。結局見た目作りって料理と一緒だと思うんですよ。例えばどんなに美味しい料理も乱雑にさらにベトベトベチャベチャってこうついてたら、まあまあ言い方良くないけどゲロみたいな、めっちゃうまいんだけどゲロみたいな見た目した料理を誰が箸つけんだって話じゃないですか。それと一緒だと思うんですよね。めっちゃうまいんだけど、その食べるまでに、いやこれ絶対気持ち悪そうっていう、汚いし見た目汚いしまずそうってなっちゃったら食べれないじゃないですか。それと一緒だと思うんですよ。だからなんていうのかな、相手に手に取ってもらうっていうところにすら至らないっていうのはちょっと良くないことなんじゃないかなって思う。それはちょっと人間で例えたら残酷な言い方なんだけど、でもそれも事実だと思うんですよね。結局そういうところをなんていうのかな、単純な努力で
なんかこう良くなるんだったらそれはやってた方がいいんじゃないかなって、どこで仕事で、だって自分こう経営者なんで自分一人しかいないから、やっぱそういうところで人からどう見られるかって言って、結局そのよく見られたら得するわけで、だからそういう意味では仕事以外のそういう見た目っていうところもやっぱ仕事に結びつく要素になってますから、やっぱそういうところも大事なんだろうなって思います。特にその別に経営者とかじゃなくて従業員とかでもそうだと思うんですよね。人に気に入られれば基本的に悪いことは起きないんで、だそういう意味ではなんか肌をきれいにするか見た目を良くするっていうのは悪いことではないと思いますけどね。まあ役立てれば幸いです。じゃあそんな感じでした。また人体実験っていうか、いろんなものを食べたりとか飲んだりして試したなんか良くなったなっていうことが分かり次第、こうやってまた情報発信してきますんで、チャンネル登録とかしててなんか楽しみにしてください。まあ、普段はあのギターの修理とかバイクとかの動画ばっかりですけど、たまにこうやって自分で試した人体実験というか健康とか美容の感じも、そういう感じの動画も発信してきますんで、よかったらチャンネル登録して更新をお待ちください。ではご清聴ありがとうございました。